俺には3歳年の離れた兄がいる。年の近い兄弟、姉妹がいる人は経験があるかもしれないが、俺は幼い頃から何かと兄と比べられることが多かった。しかも3歳違いというと、兄が高1の時、俺は中1。ちょうど兄が中学校を卒業したタイミングで、俺が中学校に入学することになる。兄を受け持った先生が俺の担任になったり、教科担当の先生から「お前があいつの弟か」なんて言われることもしばしばだった。そして「お前があいつの弟か」の後に続く言葉は大抵決まっていた。兄貴は優秀だったぞ。お前も頑張れ。もう少し兄貴のことを見習ったらどうなんだ。成績は常にトップで人気者。3年時には生徒会長まで務めた兄と、成績は中の下で陰キャな俺。頭脳、人気、信頼、人望、ありとあらゆるものを持っている兄。それに比べ何も持っていない俺。中学校卒業時、兄は中学始まって以来の超難関高校に合格。そんな兄の姿は俺には眩しすぎた。ないない尽くしの俺は地元のごくごく平凡な高校にギリギリで合格した。兄と違う高校に行けばもう兄と比べられることもない。平穏な学生生活を送ることができる。そう思ったのもつかの間だった。高校に入学して半年足らず、俺は退学を言い渡された。持っている兄と持っていない弟。その関係は社会人になった今も変わっていない。兄はトップレベルの大学を卒業後、日本人なら誰もが知っている有名企業に就職。仕事関係で出会った女性と結婚。順調にエリート街道を歩みながら、高級住宅地に一軒家を構えている。一方俺は高校中退の中卒に世間の風当たりは強く、またこの不況も相まってまともな職に就くこともできず、低賃金の下請けの仕事をこなし、ボロアパートの一室でなんとか生きているといった感じである。俺の実家は毎年正月に家族で集まることになっている。ありがたいことに父母は兄と俺を比べることなく平等に扱ってくれる数少ない理解者だった。あまり心配をかけたくないのでめったに実家に帰ることはないのだが、正月は別だ。俺は毎年この正月の集まりを楽しみにしていた。しかし今度の正月は違った。年末も差し迫ったある日、俺の携帯に兄から電話がかかってきた。兄の方から俺に連絡してくることなんてめったにない。俺は嫌な予感がしていた。今度の正月の集まり、お前来なくていいから。は？俺は最初、兄の言葉を理解することができなかった。そんな俺の心を見透かしたように、兄は少しイライラしながら俺にこう告げた。というか、父さんと母さんには、お前は正月帰れないってもう伝えておいたから。父さんと母さんだって、正月からお前の顔見たらうんざりするだろうが。お前は一家の恥さらしなんだから、その辺もうちょっと理解しろよ。というか、お前はもう一生実家の玄関またぐな。兄の後ろの方では兄嫁が、言い過ぎ、ウケるんですけど、とゲラゲラ笑う声が聞こえた。そうか、そうだよな。父さんも母さんも優秀な兄ならともかく、こんなどうしようもない俺なんかの顔、正月から見たくないよな。どうして今まで気がつかなかったんだろう。悔しいやら情けないやらで涙が止まらなかった。だけど底辺の俺には立ち止まっていることさえ許されない。どんなに落ち込んでいても
働かなければ生きていけない。これ以上父さんや母さんを失望させたくない。そんな気持ちで俺は何とか踏ん張り仕事をこなしていた。そして俺が仕事に追われている間に、あっという間に世間は大晦日を迎え、いつの間にか年が明けていた。年末年始は社会一般的に休みを取る人が多いので、仕事の単価が上がる。俺はこの際仕事に集中しようと、一人アパートで黙々と仕事をこなしていた。どうせ年末年始なんて関係ない仕事をしているのだ。正月らしくないと言われても一向に構わない。黙々とパソコンに向かい続けて数時間。そろそろ休憩しようかと思ったその時だった。隣の部屋から大きな物音がした。隣の部屋はつい最近若い女性が引っ越してきたばかりだ。そう思っていると、次の瞬間、隣の部屋から女性の悲鳴が聞こえてきた。ゴキブリとかそういうレベルではない。明らかに助けを求めている声だった。俺は慌てて玄関を飛び出した。そこには男と揉み合う女性の姿があった。あなたは何してるんですか？考える間もなくとっさに声が出た。は？男性のお前には関係ねえよという視線が痛いほど突き刺さってきたが、明らかに女性は怯えている様子だった。助けてください。女性のその声を合図に、俺は男に飛びかかった。俺がそんなことしてくるとは予想していなかったのだろう。男は明らかに慌てていた。そして俺は一か八か男に柔道技を仕掛けた。男はいとも簡単に投げられた。俺は幼い頃から柔道を習っていて、中学時代は柔道部に所属していた。特別強いわけでもなかったが、今のは運が良かったのだろう。地面に叩きつけられた衝撃で、男は腕を負傷したのか、痛そうにしながらその場を立ち去った。俺自身もこんなにうまくいくとは思っていなかったので、正直驚いていた。大丈夫でしたか？女性に声をかけると、女性は俺のもとに駆け寄ってきて腕にしがみついた。まだ体が震えていた。俺は女性を落ち着かせようと、女性を自分の部屋に招いた。とりあえず女性を座らせ、コーヒーを入れた。落ち着きを取り戻した女性は、どうしてこんなことになったのか、少しずつ訳を話してくれた。さっきの男は彼女の元彼だったらしい。それが男の浮気が原因で別れたのに、もう一度彼女とやり直したいとストーカー化して困っているという。彼女の身なりにそぐわないこのボロアパートに引っ越してきたのも、あの男から逃げるためだという。だけどもう居場所が知られてしまったのなら、また引っ越すしかないと彼女はため息をついた。彼女の話を聞いている中で、不謹慎だが、俺はなんだか懐かしいような既視感というか、そんな気持ちに陥っていた。その理由に気がつくのに時間がかかったのは、彼女があの頃よりもさらに綺麗になっていて、俺がどうしようもなく落ちぶれていたからだった。私ったら助けてもらったのに名乗りもしないで。竹本千里と申します。その名前を聞いた瞬間、俺の中で忘れていた記憶が一気によみがえってきた。竹本千里？竹本って、あの竹本？俺、増田玲二。覚えてるかな？高校のクラスメートだった。一瞬彼女の顔が曇ったような気がした。覚えてるわけねえよな。だって俺、半年で退学になったんだから。しかし彼女は予想外の反応を見せた。増田くん、本当に増田くんなの？やだ、私わからなかった。ごめんなさい。恩人の顔を忘れるなんて。
私どうかしてるわね。彼女の恩人という言葉に俺は思わず吹き出してしまった。当時から彼女は大げさすぎるところがあったが、それは今も変わっていないらしい。だけど彼女が俺のことを恩人と呼ぶのは仕方ないのかもしれない。簡単に言えば、あの時彼女はある事件に巻き込まれていた。そして俺は彼女を助けた。それはまさにたった今起こった出来事と同じようなことだった。そしてあの事件の後、一悶着あって大変だった。彼女が俺に恩義を感じているのは、この一悶着があったせいだろう。私、ずっと後悔してた。あなたの人生を狂わせてしまったこと。謝って許されることじゃないけど、でも本当にごめんなさい。深く頭を下げる彼女に、俺はいたたまれない気持ちになった。別に竹本のせいとか思ったことないし、別に人生狂わされたとか思ってないよ。俺の言葉に彼女は腑に落ちないような顔をしていたが、でもまた増田君に会えて嬉しいと笑ってくれた。俺はそれだけで幸せな気持ちになれた。とりあえずストーカーの件もあるので、彼女は今日は実家に帰ると言って部屋を後にした。この彼女との再会が数時間後、新たな大事件を起こすことになるとは、この時の俺は想像すらしていなかった。事件が起きたのはその日の夜のことだった。突然の兄嫁の電話。今すぐ私たちの家に来て。兄嫁の剣幕に俺は何事かと兄夫婦の住む家に向かった。兄夫婦の家に着いた俺を待っていたのは兄嫁の厳しい尋問だった。あんただったのね。高校時代千里に怪我させた最低男は。それだけでも信じられないのに、また千里に近づいて無防備な女性を部屋にあげたんですって。一体どういう神経してるのよ。なんと兄嫁は竹本千里の実の姉だったのだ。知らないのも無理なかった。兄夫婦の結婚式当日、今回同様、俺は兄夫婦によって不参加にされてしまっていた。だから兄嫁の家族構成なんて知る由もなかった。お前ってやつは本当に人間のクズだな。あんたみたいなのが義弟だなんて考えただけで寒気がするわ。早く私たちの前から消えてちょうだい。部屋の中には兄と兄嫁が俺を罵る声だけが響き渡っていた。しょうがない。俺はこんなにどうしようもない人間なんだから。そう思っていたその時だった。お姉ちゃん、お兄さん。振り返るとそこには竹本の姿があった。慌ててきたのか、乱れた髪に大きく肩で息をしている。全部誤解なの。そして竹本は俺たちが高校時代に起きた事件のこと、そして今日のことをすべて話し始めた。俺が高校を退学になった理由、それは一人の女生徒に怪我を負わせてしまったことが原因だった。しかしそれも正確には違う。あの時ある女生徒が複数の男子生徒に絡まれていた。俺はその女生徒を助けた。しかしその過程で女生徒は顔に怪我を負ってしまった。怒ったのは女生徒の両親である。女生徒の両親は学校に多額の寄付をしていたため、教師たちも両親の言いなりになっていた。そしてどこかの家庭で真実がねじ曲げられ、俺は女生徒に絡んだ挙句、断られたため、怪我を負わせた男子生徒とされ、退学を余儀なくされた。その女子生徒こそ竹本千里だった。すべての真実を吐き出すと、彼女は兄嫁をにらみつけた。お姉ちゃん、こんなに彼の近くにいたのに、本当のことがわからなかったの？彼をちゃんと見ていればわかったはずよ。彼があんなことするはずがないって。実の妹に責め立てられ、兄嫁は何も言えなくなっていた。
そして兄嫁は、ごめんなさい。私、あなたのことちょっと誤解していたみたい。と俺を見下していたことを謝罪してくれた。兄もどこか納得いっていないようだったが、頭を下げてくれた。数年後、俺は独学で学んでいたプログラミングの仕事でプログラマーとして大成功。それを機に起業し、今は小さな会社の代表を務めている。企業の資金は兄が出してくれた。兄が俺のことを認めてくれた証だ。そして会社が軌道に乗ったのを機に千里にプロポーズ。千里は目に涙をいっぱいためて、ありがとうと言ってくれた。これから彼女と一緒に幸せな家庭を築いていきたいと思う。今、俺と彼女は幸せの第一歩を踏み出したばかりだ。